Hello, hello. Hey, Logos. Well, Kuana is just like... I feel like everyone has had... Every villain so far has had, like, good motives. Is it better now? Can you hear me now? Villains so far has had good motives. Hello, hello. I was gonna say that the villains we fought so far all had good motives, but Kuana is like, he's just evil. Well, maybe not evil. He is just selfish to the extent of manipulating others for his own selfish desires. Hold on. Both the game and me volume is off. I don't think there's anything that different. It was just your volume got there. Alright, let's do the main story because I haven't unlocked the shots that I need. So I'm gonna do that. So let's continue through the story and see if we can unlock the shots. Going to Kamuro Cho. It's hard to hate. No, that's not true. It's hard to hate up close. It's easy to hate through a filter, and we have a filter right now. So I'm guessing. I don't know how my brain processes it. It's hard to hate fictional characters. Well, that's not true. I can hate a fictional character if they're poorly written. I don't think Kuana's poorly written. I think he's just has really sick in the head motives. Yeah. That's it. But also, like, he lost his flash drive to us already. Why are the guys still following him? Do they not know that he has no more, nothing to blackmail them with? Unless he's made copies and we don't know about it. Or the graduates don't know that he's lost his flash drive. He just casts judgment differently. Now he has copies. Masaka. Sonna tsumori de itte masen yo. Uchi no Saori kun ga koke ni saretan da. Donna aite ka tsura ogan de yaro to omotte na. なんなの？こんなに大勢で。お待ちしてました、八神さん。これから例の痴漢事件について間宮さんから真相を伺っていきます。ああ。すると改めて沢先生のことはお気の毒でした。本当に彼女はクアナがRKに追われてるところへ巻き込まれたように思う。でも その追われてる理由がまだよく分かってない。そいつを探るにはクアナの行動を振り返ってみる必要がある。え。ってことでまずは例の痴漢事件からだ。マミヤさん。That's alright. Nobody talks to you, but Mamiya-san. さっさと終わらせて。あのさ、ふてくされんのはいいけど、ちゃんと聞くことに答えてよ。Give us the rundown。江原の痴漢事件は、神輿場殺しのアリバイを偽装するためのもんだった。で、桑名はあんたに痴漢被害者を演じさせ、警察から法廷までまんまと出し抜いた。もし間違いがあったら言ってもらえますか？はいはい。
電車であなたに痴漢したのは江原さん本人ではなくその替え玉でした。他にも痴漢をでっち上げるために協力者がいたそうですね。そうよ。その時桑名はどうしてたんだ。偉人町にいたのか、それとも都内の方に。さっきそこのお姉さんが言ってたでしょ、江原さんには替え玉がいた。Was that Kuwana? うちの先生がまさにその替え玉。Oh shit! Kuwana が自分で江原の替え玉。Kuwana, oh man, I thought Kuwana was sick before, but he's actually more sick. 実は Kuwana だったわけか。そう。先生と江原さんは体格がほとんど一緒だったし。Kuwana just wanted some ass. こんなトリック思いつかなかったんじゃない？仕事の感じとか全然違うよ。Damn. 本当にこれ桑名さん？あの口元は作り物。江原さんの顔をスキャンして 3D プリンターで作ったんだって。はあ、はあ。3D プリンターってのは？PC 上で作った形のデータを実際に液状の樹脂とかで実体化する機械です。例えば人の顔も。PC が形を読み取れば 3D プリンターで精密に再現できます。うーん、私もよくは知らないけど、それを使って先生は江原さんになりすましてた。こんなのですよね。ほら、 3D プリンターさえあれば簡単にこういうものが作れてしまうんです。なんだこれ。なるほど。目はサングラスで隠してるし、顎のつなぎはマスクでごまかしてる。いや、すごいですよこれ。むしろ口元がはっきり見えてるもんだから別人だなんて思ってもみませんでした。そりゃたかが痴漢と思ってたら検察もコロッと騙されちゃいますよ。感心してる場合じゃありません。騙されたのは我々弁護人も同じです。あ、ですよ。桑名が江原の替え玉だったとして、まだいくつか疑問の残る証拠があるな。そうですね、私も同意見です。疑問がある証拠って例えばどれですか？Murder footage? あんたはこれを見てどう思うんだ？やめてよ。なんで目をそらす？あんたはこれをアシストするために痴漢の被害者を演じたんだろう。そうだけど、この動画は誰がネットに上げた？先生、最初から江原さんに有罪判決が出たらネット上に公開するって言ってた。それも含めて全部計画通りか。そう、先生はいじめ加害者に甘すぎる方が許せない。それは江原さんも同じ。息子さんの自殺が原因不明で片付けられちゃった人だし、だからあの人たちは今回の計画を立てたの。法廷で証明された痴漢行為を殺人のアリバイにする。しかもその時殺すのは罪に問われなかったいじめ加害者。それでこれ見よがしに罪を逃れて見せたら世間はどう思う？桑名と江原の本当の狙いは法を嘲笑ってやることだ。すると彼らの狙いはうまくいってるようですね。法廷は警察まで巻き込んでみっともなく動揺してますから。やっぱり江原は捨て身だったんだな。自分の罪を逃れることは二の次で、法を恥ずかしめるために痴漢の汚名まで来てみせた。ええ、警官だった江原がそこまで思い詰めたんです。息子に死なれたのに誰もその責任を取らず、裁判所も臭いもんに蓋するような判決を出した。だから桑名と一緒に動いた。察するにあまりあるってもんだ。ええ、いいコンビだよね、先生と江原さんは。もう失うものがないから私たちだけがリスクに怯えて協力させられてる。You can't ignore もう終わりにして。
You can't just ignore all of the good that the law does because of the cases where it failed, right? You can't just... Yeah, like, it doesn't make any sense. Like, how many guilty people would be free if the law didn't exist? What next? よく撮れてるよな、この映像。あっそ。この写真で、ええ。しかも実際には痴漢もしてない。私に先生の指紋つけるわけにいかないから。ふん、妙なとこで苦労してたんだな。私じゃなくて先生がね。What else? What else? What else are we pressing on? これなんてどうかな。これのどこにまだ疑問なことがあるの？もうない。ホーム。つまり？いえ、その正体。なるほど。Time to pull back the curtain on this groping case. I don't fucking know. これはどう見たらいいのかな？この映像で取り押さえられたのは江原さん本人。替え玉をしてた先生はこの場面より前に人混みの中で江原さんとすり替わったの。そうだよな。こんなにバッチリ取り押さえられた後じゃもうすり替われない。No, we showed... グラさんも取られちゃった。 It's not letting us progress even though we showed the thing. 江原さんを転ばせたのも私たちの仲間、このスマホ動画を撮った人もね。もし誰も捕まえようとしなかったらこのまま逃げ切れちゃうでしょ。でも重要なのは江原さんが現行犯として大勢の前で捕まること。そうか、出ないとせっかくの殺しのアリバイが水の泡になる。ええ、要するにこの痴漢事件は組織的で計画的手品だったってことか。 There are no points to earn for getting them all right.よく見てくれる？池袋の駅ホームね。Cause the murder footage is supposedly the right answer. 江原の替え玉として痴漢してたから。電車に乗る前に映ってるこの男も桑名だったってことだよな。そうね。もうその話は済んだんじゃなかった？やっぱり？いいかな。何なの？駅の地図？僕らで作った新宿駅の俯瞰図です。前にその場合当たってたか。参りました。ああ、the transit card。OK。いいかな、これ。The guide was not complete, damn。事件前、江原はこのカードを使って池袋の自動改札を通ってる。その時刻が記録されてた。ねえ。10月7日の午前7時43分です。ありがとう星野君。八神さんのお役に立てて嬉しいです。三越場の死亡推定時刻は早くても7時半。もし江原が偉人町で三越場を殺したんならその後13分で池袋まで移動しなきゃならない。はっきり言って無理だ。なんだそんなこと。ん？そのカードはあらかじめ先生が江原さんに借りて改札を通したの。そして痴漢騒ぎを起こした後
江原さんと入れ替わる時に素早く返した。これでどう？江原さんの手には入場時刻の記録されたそのカードが残るでしょ。改札の入場時刻までアリバイの小道具に。言われてみれば単純なトリックですね。ただ、そもそも痴漢が殺人のアリバイに利用されるなんて誰も疑いません。ああ、しかも裁判の時はまだ三越場が殺されたことを誰も知らずにいたからな。やってくれるよ。まだ他に何か？ Her confession makes sense. There's no evidence. Wait, that's it, right?What else? この証拠にはまだ説明がついてない。これって警察は江原を捕まえた後で、なのに江原さんの手にはここにも何か。そこで手にしてた微物検査の繊維はその時のもの。あとはその下着を。要するに法廷じゃみんなそれをありがたがって。だいぶ口が滑らかになってきたじゃん。八神さん、もういいんですか？ああ、十分だと思う。痴漢に限って言えば、江原は冤罪。少なくとも、検察の並べている証拠は全部ひっくり返せることが分かった。先日の法廷は、意図的に誤審を誘導されてたんです。控訴申し立てに動こうと思います。控訴って言うと、痴漢の裁判をやり直すってことですか？そこで原や桑名のしてきた行動を暴き、誤った判決を正さなくては。いや、そいつは難しいかもしれんな。どうしたんです、源田先生、何か問題でも？いや、そもそもこの間の裁判は江原本人が有罪になるように仕組んでたんだぞ。依頼人にその気がなきゃ控訴なんて無理だ。弁護人だけがいくら控訴申し立ったって江原がそいつを取り下げちまえばそこまでなんだから。そこは明日にでも江原と話したいですね。けどまずはこっちで揃えた材料に奴がどう反応するかです。そうですね。ではそれはしかるべく明日拘置所で待ち合わせましょう。わかった。じゃあ今夜はもう解散？ああ。みんなお疲れさん、ゆっくり休んでくれ。よう、八神。さっきの間宮ユイってあの女、返しちまってよかったのかよ。ああ、なんで？そりゃだって、何件も桑名ってやつの殺しに協力してたの。殺に突き出すとかしねえのか？けど仕方ないんだよ。仕方ない？実は彼女の言ってた殺しってさ、俺らまだ何も証拠をつかめてないんだ。そうなのか？三越芝以外の死体は見つかってないし、彼女を警察に突き出せるだけの証拠は今のところ何もない。だったらとりあえず家に返すしかないだろ。杉浦が無事に送り届けてるはずだよ。そうか、じゃあそれはいいとして、お前はここで何してんだ？みんなもう帰ったの？なんだよ、冷たいな。Hanging out with our friend. 帰れってこと？用が済んだなら帰れ。お友達じゃねえんだからよ。ああ、そういうこと言うんだ。その代わり、手が足りねえならいつでも言えや。最近暇してんだよ、俺。お前が頭下げて協力してくれってんなら、考えてやってもいい。お前は頭下げなくても助けてくれるから。下げ損になっちゃう。ごちそうさん。いや、お前そこはちゃんと頭下げて頼んでくれ。Alright. Time to go sleep.
access from here? We can't. Any cases? Taxi to detention center. Okay. Watashi ni kousu o susume ni kita to. So ugagaimashita ga. Nani ka atarashii shoko demo attan desu ka ne? Mamiya Yui kara 話を聞きました。あなたは巫女柴殺しのアリバイを偽装するためにあえて痴漢の濡れ衣を着たですよね。ほう。目的は息子さんの復讐と大々的にその罪を逃れて法を嘲笑ってやること。おっしゃってる意味が分かりません。江原さん、多分あなたが思っている以上に私たちは事態を把握してます。どう把握されてるんです？先ほど八神さんが言いました。あなたは無実です。痴漢の事実に関しては私は弁護人として控訴を申し立て、改めてあなたの無罪を主張します。いえ結構ですよ。私は卑劣な痴漢です。検事も裁判官もそう確信して判決を出したんですから。痴漢があった10月7日、あなたは午前6時半ごろ都内にではなく偉人町にいたはずです。いえ、家にいましたよ。そんなわけはありません。息子さんを自殺に追いやった男をあなたは存分に痛めつけたかったはずです。自宅にいたんじゃその機会を逃してしまう。だからやっぱり偉人町にいたんでしょ、江原さん。そして巫女柴が家を出てくるのを待ってたんです。桑名の元教え子たちと一緒に。車に引きずり込んだ獲物は偉人町のハイビルへ連れて行ったんですよね。後に殺害現場になる場所です。巫女柴は指の骨を全て折られていました。彼が敏郎君を死に追いやったことを考えれば理解はできる行動です。きっと一切手を抜かずに巫女柴を痛めつけたんでしょう。たっぷりの苦痛と恐怖を味合わせた。そこにあんたがいなかったなんてありえないよ。かけてもいい。それで続きが聞きたいか。あんたにはもう全部分かりきったことなのに。いや、あんたらの突飛な発想に興味があるんだよ。 can't think he's just gonna admit it even if you're telling the truth. Murder footage. 巫女柴を痛めつけたあんたが次にしたのはこれは素晴らしい動画だ。あんたは巫女柴の体に自分の痕跡が残らないようにしてその喉をかき切った。死亡推定時刻は10月7日の午前7時半ごろ。血まみれのコートを脱ぎ捨ててあんたは急いで移動を始めた。行く先は間宮由衣の待つ池袋駅。どうかな。私は7時半過ぎにはもう池袋にいた。偉人町で巫女柴を殺すのは時間的に不可能だよ。池袋で
防犯カメラに映っていたのはあんたそっくりの替え玉だ。その正体は偉人町の便利屋で桑名仁。Use the logic they establish against them. あんたには別の名前を言ってたかな。元高校教師の北方優って。We need to accomplish something here. あいつはどっちの名前をあんたに言ってた。誰のことを言ってるのかわからない。桑名が駅の防犯カメラに映ってる間、あんたはまず池袋で間宮由衣と会った。そこで彼女の用意してた下着に触れた。その時手についた微物は後々痴漢の証拠として警察に検出される。そしてあんたは一足先に電車で新宿駅、その後間宮由衣と桑名が痴漢騒ぎを演じながら新宿駅に到着。電車から飛び出した桑名を間宮由衣が走って追いかける。そしてあんたは何台も防犯カメラがある駅のわずかな死角で自分と同じ姿をしている桑名を待ち構えていた。改札を通した IC カードはここで桑名からあんたに渡される。午前7時43分に池袋に至って物証の一つだ。そうやって同じ姿をした二人は瞬時に入れ替わった。でも人混みの中、周りの通勤客は気にも留めない。だからきっと間宮由衣が周りに助けを求めたのはあんたらが入れ替わった後のはずだ。その先はテレビで何度も流された通り、大勢の前であんたは痴漢として取り押さえられた。現役警察官が痴漢で逮捕。往生際悪く捕まる姿は世論の怒りを買いました。結果初犯であるにもかかわらず実刑判決。誰もが卑劣な痴漢に妥当な制裁であると感じていました。弁護人である私でさえもです。もっと自信を持ってくださいよ、白崎先生。検事や裁判官、あなたのような先生方が何人も知恵を寄せ合った法廷で私は有罪になったんです。 See, even if we tell 疑う余地はありません。 the truth 私も敏郎にいじめはなかったとする判決を受け入れましたよ。 the truth 法廷の下した決定には従うほかない。そうでしょう。ねえ、そうでしょうが。あんたの言いたいことはわかる。法廷が果たせなかった正義を自分で果たしたってことだよな。息子がされてきたことを誰もがなかったことにしようとした。学校もそこの教師も法廷もみんなあいつが死んだ理由に取り合わなかった。そこへ桑名が来た。実は敏郎君はやっぱりいじめを受けてましたと。でもそう吹き込まれただけであんたは桑名と共感し生駒を殺したのか。彼は生きてるうちに指を全部折られていた。なんでそこまでの殺意が持てた。どうなんですか、江原さん。 He's not gonna admit it.沢先生からいじめの事実を知らされた。敏郎君がそのことを打ち明けたのは先生にだけだった。あんたは彼女からそれを聞かされたのか。そういうの当たらずとも遠からずって言うんだろうな。え、彼女は私と学校の裁判が終わった後、いじめがあったことを昔の恩師にだけは電話で告白していた。それが録音されてるとも知らずに。何？桑名さんがその音声を私に聞かせてくれた。沢先生が敏郎の担任や弁護士に口止めされてたこともそこで知った。それは裁判中私がずっと欲しかった
敏郎へのいじめの証拠だ。沢先生の言葉でやっと私はあいつがどれだけ追い詰められていたかが分かった。他にいじめの証拠になるものはなかったんでしょうか。例えば敏郎。 I love that the subs sounded like he was really angry and possibly yelling, but then the dub, he's just speaking very calmly. So I wonder if that means the English dub has him yelling in this scene. 君の日記とか何もなかった。敏郎は私にも妻にもいじめのことは一切相談しなかった。多分私のせいで。どういうことです？あいつは中学の時にもいじめに遭っていたんだ。筆箱を捨てられたとか、教科書を隠されたとか。そしてそれを聞いた私は、お前が弱いからだ、もっとしっかりしろと叱りつけた。そうするべきじゃなかった。あいつが自分の受けた屈辱を私たちへ言うまでにどれだけの勇気がいったか。 That's right. 恥ずかしいと思ったはずだ。それでも助けを求めた行動、私は何よりもまず認めなきゃならなかった。よく打ち明けたと褒めるべきだった。なのに私は突き放してしまったんだ。そして敏郎はもう二度と私たちに弱みを見せようとはしなかった。See, Logos, if Ehara was me, you would have been like, わざわざ横浜の私立に入ったのも、 you got your son killed. 私と暮らすのが嫌だったからだろう。 It's your fault. なのにその清涼高校であいつは、だからあんたは三越場に迷いなく殺意を向けた。さあな。桑名は沢先生との電話をあんたに聞かせたんだったな。あいつが現れたのはその時が初めて。なあ、彼は息子のために復讐をしないかと持ちかけてきた。警察官の制服を着ていたこの私にだ。大胆なやつだよ。でも今は感謝しかない。彼はこれまで他にも三越場のような連中を何人も始末してきたと言ってた。そしていじめで子供を亡くした遺族に復讐を進めてきたそうだ。いじめっ子で済まされてしまった罪人に正しく制裁が加えられるべきだと言ってな。そのさじ加減を誰かが勝手に決めた先にあるのは法の機能しない世界です。法が万人に公平でなければ誰も従わなくなります。腕力や財力、そういう力の有無に左右されないからこそ法は力の弱い者も救えるんです。 That's right, sorry. 罪を逃れて笑う者を Shut up, Logos. 法が罰してくれなかった時は You don't believe that. どうしたらいい。法で裁けない者を見過ごすのは法で守れない者を見捨てるということだ。人を罰するにはそれに足る証拠がいるんです。桑名さんに復讐を勧められた人の中にはやはり許されないことだと拒む人もいたようでね。ただそんな場合でも桑名さんの情報が警察に告げられたことは一度もない。それがどういうことかわかるか。復讐という選択をするしないにかかわらず、桑名さんの勧め自体はみんな理解できる話なんだよ。なのに王ってやつは不公平だし不完全で、違うか。違わないよ。でも公平であろうとみんな努力してる。完全を目指して法律も変わり続けてる。それじゃ遅すぎるんだよ。敏郎は殺されたも同然だった。なのに三越場広は野放しにされてる。
教師になろうと教育実習まで受けてたんだぞ。あんな人間が馬鹿げてる。法律が公平になるのを待ってたら私は老いぼれて死ぬだけだ。 But that's the thing, even in this case, the law couldn't punish the bullies because there wasn't enough evidence. And Sawa-sensei, it's not like he heard Sawa-sensei's, that's the thing, it's like he heard Sawa-sensei say something that resonated with him and took that as the truth, took that as the evidence because he was looking for it. Not that Sawa-sensei's words equals the evidence. Because Sawa-sensei's words resonate with Kuwana and also with him, and that's why Miko Shibagai was murdered. But it's not like Sawa-sensei's words equals the truth, equals the facts, the evidence. So they just took that as evidence. Even though we know that she's telling the truth, they didn't know she's telling the truth. They just took it as the truth because it fits their narrative and it fits what they want to believe. It gave them an enemy to focus on. To just... It's that they want to punish someone and it gave them somebody to punish. Toshiro no dame ni. You know I'm right. Mikoshiba ga nou-nou to ikiteru shakai wa misugosenai. Nara, watashi ga te o yogosu igai ni donna hohou ga atta? Did you record it though? 初めてミコシバ殺しを認めましたね、エハラさん。無能な警察に引き換え、よく調べたよ、あんたたちは。クアナさんの計画した仕掛けは上々だった。それがこんなに早くバレるとはな。Well, you could have just kept your mouth shut. Mamiya Yui には Kuwana に握られてた弱みがあった。あれが見つかってなきゃ彼女を喋らすことはできなかった。何の話だ。いや、あんたに教える義理はないよ。江原さん、このままだとあなたは痴漢として刑務所に送られることになります。もちろんだ。それが狙いなんだから。Yeah, he'll just get a few months. 有罪が確定して私は痴漢として罰せられる。そうなった後は警察や検事も自分たちからそれが誤りだったとは言い出せない。Yeah, the courts won't admit it. もしその後私がミコシバを殺してやったと騒ぎ立ててかな。あなたは出所後に殺人を自白するつもりなんですか。ミコシバを殺す私の動画はもうみんな見たはずだ。もちろんあれは本物だよ。なのに検察や警察でさえあれをフェイク動画だと言ってくれてる。きっと私が自白したところで見て見ぬふりだ。まさかそんな。いや、あり得る話かもな。ただ連中がどう反応しようがあんたは構わない。そうやって法をコケにしたいだけなんだろう。敏郎君の件をなかったことにした法をさ。あんたはだいぶ分かってきたようだな、八神さん。検察が三越場殺しで私を調べるならまず痴漢に下した罰を撤回しなきゃ筋が通らない。しかしそれは法廷が犯罪者にまんまと騙された事実を大々的に認めるということだ。だから誰もが三越場殺しの犯人を知りながらその罪を裁けず直視すらできない。そんな状況になったら最高じゃないか。あんたの気持ちもわからなくはない。そうやって越に行って喋りたくなるのもな。うん。けど今回の件で、あんたらは虎の王を踏んだ。虎の？カムロ町の半グレたちを誰かが裏から動かしてる。その誰かっていうのが虎だよ。そいつが
あんたと組んでるクアナのことを捕まえようとしてる。Tell him サワ先生が来た。サワ先生が巻き込まれた。いや。拘置所でも新聞くらい読めんだろ。知らないか。サワ先生は半グレに自宅へ押し込まれて殺されたんだ。That's right。クアナの巻き添えになって。クアナ、it's your fault。彼女が殺されたのは知ってる。でも。その経緯を聞いたのは今が初めてだ。カムロ町の半グレって RK か。ああ。ただ、奴らがクアナを追ってる理由は。Are we gonna get a lead? Because we didn't accomplish anything else here. わかるわかる。In terms of like actual evidence. もしかしたら、あんたらの危ないゲームが彼女を巻き込んだんじゃないのか。何？人を殺して。罪を逃れるっていうのはそういうことだよ。そいつを取り繕った嘘がいつかどこかに大きな歪みを生む。そして考えもしなかったことが起きる。クアナはあんたも言ってたように神輿場以外の殺しも繰り返してきた。そのことが怒った虎を呼び寄せたのかも。そしてもしその代償を沢先生が身代わりに払わされたんだとしたら、あんたらの復讐こそ不公平じゃなかったか。彼女は法廷で嘘の証言をした。敏郎へのいじめはなかったと嘘をついた。それは証拠もなく未成年の神輿場を名指しできなかったからだ。確かに彼女もその時の証言が正しかったかどうかずっと迷ってた。でもだから殺されても仕方なかったと。あんたが敏郎君のためにしたように俺も沢先生の死をはっきりさせる。どうやって？あんたや桑名のやったことその全てを公にするってことだ。それにはまず痴漢裁判を控訴して真実を正す必要がある。マミやユイへの痴漢について、エハラさん、あなたは無実です。先の法廷では十分な審理がされてませんでした。あなたの無罪を主張するために改めて控訴させてください。 Can we prove his innocence? それで私に何の得がある？また法廷をコケにできるよ。どうせ無所に入ったら半年も暇なんだろ。分かった。We gave him like a good reason. ただし、何です？私は法廷で神輿場殺しを認める気はない。そんな状況でも控訴なんてできるのか？それはやってみなきゃわからない。行こう、沙織さん。依頼人は控訴しても構わないと言ってる。そうと決まったらすぐに動かなきゃ。ええ、そうですね。八神さん、沢先生を殺したのは私じゃない。虎の尾を踏んだからといって私が彼女を死なせたことにはならないはずだ。その理屈だと敏郎君を殺したのも神輿場じゃないってことになる。あんたはそれを認められんのか？あんたのこと、桑名のこと、沢先生がなんで死ななきゃならなかったのか、全部俺らが暴き出す。彼女のためにできるのは、Get justice for Sawa sensei。八神さん、源田先生にこれからのことを報告します。どうぞ事務所の方へいらしてください。ああ、なるほど。じゃあ江原は神輿場殺しを認めたんですか？非公式にですけど、復讐は桑名から持ちかけられたとも言ってました。これで随分はっきりしてきたね。ええ、なので早速痴漢裁判の控訴を申し立てます。
That means the story is being told well. If we're not taking it personally, the story failed. The writing failed. The writing failed. Yeah, we don't have evidence.今のところその証拠はない。だよな。江原さんの殺人動画があります。検察はそいつを出所不明のフェイク動画だと言ってる。警察も同じ言い分だ。それは彼らが勝手にそう言ってるだけです。少なくとも間宮結衣たちの協力があれば、あの痴漢事件を捏造できたと主張できます。裁判所は控訴の申し立てを受けてくれると思うか？先生は無理だとおっしゃるんですか？無理とは言わん。ただ肝心の江原は法廷で三越馬殺しを認めないってんだろう。なら控訴したところで勝ち目はどうだ。決定的な新証拠もなく、一審の判決にケチつけるだけの結果になるかな。Yeah, I don't think we can reach a new conviction if Ehara is not cooperating.沙織君の将来に差し去るんじゃねえか。はっきり言って私は随分見くびられていたものだと、そう感じています。 Sorry, it's like the kid gloves are off. もしかして怒ってます？ She's mad. 残念ながら。ですよね。いいですか先生、江原や桑名は司法のそういうしがらみにつけ入って今回の計画を立てたんです。 I love it when Sari gets mad. 思いませんか？我々が検察や裁判所に忖度なんてしたら、それこそ向こうの思うツボです。弁護士が法と向き合うとき、自身の保身を気にしてどうするんですか？ああ、確かにそうだ。そうなんだがよ。 How can you care about reputation? 第一審で江原の無実を弁護しているとき、実際のところその主張を信じていませんでした。弁護する人間を信じもせずに法廷に立った自分を苦く感じていました。沙織さん、江原はそのことを見透かしていたはずです。きっと法の建前に縛られている私たちの姿をバカにしていたでしょう。それを私は見返してやらずにはいられないんです。お前の意見はどう思うんだ、ヤガミ。Listen to Sari. Yeah, Hoshino君, you gotta defend your girlfriend. 全部沙織さんに従いましょう。俺も江原や桑名の行動を理解はできますが、見過ごすことはできません。そうか。お前もその気になってんだな。ええ。ただ、俺の動機は沙織さんより少し不純かも。ん？どういうことだ？三越馬殺しとアリバイ偽装の痴漢、それを裏で糸引いてたのは姿を消している桑名です。奴を暗がりから引きずり出すには人目のあるところで光を当てる必要がある。だったら江原の控訴審はその絶好の場所になります。お前の目的は江原じゃなくて桑名なのか？確かに江原の件を検証すれば、自然とこれまでの桑名さんの行動も浮かび上がってきます。そして桑名を引っ張り出せれば、それを追う RK とその黒幕も動くはずです。 RK の相馬は沢先生が知りすぎていたと言ってました。 Yeah, how does this tie in with the RK and Soma? 人を殺してまで守りたい秘密があるってことです。そいつを捕まない限り、沢先生が浮かばれることはない。俺らが彼女のためにできるのはもう、その黒幕に報いを受けさせることだけです。わかったよ。なるほどな。もうとっくに引き返すって選択肢はなかったわけか。源田先生。どうやら俺は、すっかり平和ボケしてたらしい。まあそれに若者たちの成長は甘く見てたな。すみません、先生に向かって生意気な口を聞きました。
いやー、そりゃこっちのセリフだ、沙織君。よし、ここまで言われちゃ腹決めるしかねえやな。もう諸君を止めるものは何もない。存分にやってくれ。はい。もしもし、八神氏、まだカムロ町。ああ、どうした？ RK が偉人町で数を増やし続けている。そうなのか。それでどうも相馬や阿久津といった幹部たちがまだこちらにいるのではないかと思うのですが。どうかな。 Is Sukuma okay? 俺が相馬なら、もう偉人町は出てるだろうけどな。なるほど。And Kaito's still in the hospital. 確かに。まあこっちもちょうど一段落ついたとこなんだ。これから偉人町に戻るよ。了解です。では。Alright, stop for everybody. 行くの？ぼんやりしてるうちに、沙織さんがどんどん遠い人になっちゃいそうで、僕も頑張らなきゃ。That's right. Impress your girl. 新谷はいなくなっちまったが、沙織君がうちを支えてくれてるよ。星野君は、まあ、そのうち本気出すだろう。Rest in peace. He was a good man. 私はこれから控訴申し立ての準備に入ります。八神さんにはそれができるだけの材料を集めていただきました。